おはようございます。朝なんで松田健太だよ、今日は、あれです。あれ、替え歌ってご存知ですか？替え歌、替え歌っていうのは曲があって詞を変えて歌うじゃないですか。僕が最近編み出しましたのは替え曲です。詞はそのままで曲を適当につける。まあ面白いか面白くないのは知りませんけども、これをやってみようと思いまして、やってみました。でちょっとおまけでね、映像も加えてあるんですけど、それがご覧ください。どうぞ。秋が終われば冬が来る、本当に早いわ夏休みが。二人して咲いた年が日焼けした肌はまだ黒い、楽しい思い出来年をまた咲いたね。泳ぎに行きたいわ。あなたは優しい人で私を抱き寄せて、ずっとこのまま言おうとキスをした。私がおばさんになっても泳ぎに連れてくの。派手な水着はとても無理よ、若い子には負けるわ。私がおばさんになっても本当に変わらない、とても心配だわ。あなたが若い子が好きだから。